マストを倒しましょうね。よいしょ。よいしょ。ファーラーを下げます。用意しときゃよかったね。よし、ゆっくりね。ゆっくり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 。よしよしよし。ファーラーを下げました。で、今度はバウもやいを伸ばして風見がすぐに取れるようにしないといけない。よいしょ。おっこれさあ、こういうふうにして後ろのもやいを締めるとこれが本当に便利なんですよね。お、大丈夫そうだな。よいしょ。